国軍。これで終わりだ。そこだ。でやよーし、これに耐えられるか。恐竜兵団のこれで終わりだ。わけにはいかん。
オラオラいまた剣の腕が上がったわ。かの者に力を。
はあ、急げ。はっ。これに耐えられるか。でやっ。負けるわけにはいかんか。これで終わりだ。カットだ。やるわね。これに耐えられるか。だー。やるな。の渦よ、巻き起こ